キーズ。一味です。 EMP です。リーです。トスです。もちゃです。ロック画面とホーム画面、押し面のやつ全員がちこい、リュウです。はい、今日の企画は竜王。僕のクイズをして誰が一番答えれるかっていう、ただそれだけです。気づけばもうみんなとはね、そこそこ長い付き合いになりまして、何でも知ってるよ。そう、まあ、誰が一番正解してくれるのかなっていう感じで。これはなんかないので、ここね、見たらわかると思うんだけど、あの誰だ本当にうまい。後日1位の人にお渡ししたいと思います。じゃあ早速やっていくよ。ゆるいくよ。バンザイドンキーズ。じゃあ今から全部で5問やっていきたいと思います。厳選しました。皆さん準備よろしいでしょうか。第1問、今のツイッターのアカウント名は何でしょう。みんな相互だから、うん、見てるはずだわ。そう、俺あんまツイートを最近してさ、消したりとかすぐしちゃうからあれだけど、その気にするタイプ。出しとくね。気にするタイプ。皆さん、じゃあ答え出揃ったで、はい、いいですかね、はい、いっちゃんから聞いてもいいですか。リュウかっこバーロヘ。おー、うわー、まあ、そうだ。リュウで丸ありの、俺も丸あり、そう、かっこバーロヘ。おー、ちょっと頭抱えてる、リュウセイさんお願いします。リュウ丸割り。あー、リュウ丸、あー、はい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 。でもリュウ丸、はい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 。じゃあ最後、トモチ。私もリュウ丸。正解は自分でツイッターのアカウントを僕探してください。丸さっきリュウの…なくなった気がするんだけど、腰をツイートしましょうか。なくなってた。俺、どうやった。この問題を考えてる時に、あれ俺これ1ヶ月以上やってんなってなって、そうだよね、気づいてないなと思ってたの。そうだよね、1ヶ月終わってんのに消してないわと思ってたの。そうだってだから、うわ消そうと思って消した時に、うわこれ問題にしようって。マジかよ。いいね。いっちゃんが答えた時に、トモピがちょっとニヤってしたから、一番最後に当てようと思った。バレてたかもね。そうそう。じゃあ、後ろの3名1ポイントお願いします。ありがとうございます。バンザイドンキーズ。いつもリングをつけてる指は何指でしょう。ちなみに、あ、全部。今日はもうつけておりません。ちょっと今日忘れただけ。右手の何指。右手の何指。左手の何指。うるそう。私3つな気がする。交換してみよう。じゃあ、うるそう。じゃあ、第2問目、答え聞いていきたいと思います。まず何個、まず4つ、うん、両薬指がついてるの。左の人差し、右の中。私も4つで、左手の薬指、左薬、はい、左人差し指、右小指、右中指。何個？5個。おおほほほほ。右の人差し指。人差し指、弱くないんだよ。弱くないんだよ。最後まで聞いてほしい。中指、薬指。はいはい、あ、ここにね、重なってる、重なってるのと、左ね、あと左の親指と小指。なんかダサくないな。怖くて何個か入れた。あー、あー、そうそう、だから気持ち悪いからしまった。右の人差し指、右人差し、はい、右の薬指、右薬、左親指、左人差し指、左の小指。じゃあ最後、お願いします。最後から、4つ、はい、確定が左薬指。そう、恥ずかしい。で、左親指、右の小指、右の中指の4つ、はい、結果が出ました。まず、数は5個です。うん、5個なんだ。そうなんだ。左手からいきます。はい、人差し指です。次、左薬指、うんうん、左小指。小指が、あと小指がついてるっけ。左なんだ。左か。左だと思った。左はこれです。気持ち悪い。次、右薬指、うん、右小指、うん、あー、右小指。この答えをまとめると、4点、3点、3点、3点、2点。わかんない、マジわかんない。こっちが今1点獲得しました。すごい。
っけ、そこもあったっけ、なんか親指ついとったイメージはめっちゃあんねん、なんか親指ないよ、みんな俺の人差し指を親指につけてるそうや、それは絶対家で散らかっとったら、いや俺もちょっと親指見えんのよ。第3問、高校生の時に人生のバイブルはこれだと思っていた雑誌はメンズエッグですが、当時一番好きだったブランドは何だったでしょうか。ちなみに高校生当時僕が高校生の時にこれをこの服を買いたいと思って名古屋ねサンシャインまで行ってました。もうこれは多分大喜利になっちゃうだろうなと思ったんだけど、これはもう多分正解を得ないと思うんで、おもろかったしポイントだけよ。いや待って、わかんないんだけど。おもろくないかも。俺が懐かしい一番人っていうことでね。じゃあちょっと一番最初に書き終わったら友樹から聞いてもいいですか。おるる。付き合って。これデビュー服書くのよ。付き合ってないですか。あれ、ココルル着てない。あれ、ココルル着てないですね。ココルル。ちょっとね、ココルル。楽しかったね。ギャルはココルル。これってめっちゃ聞いたことある。ココルル。ココルル。ココルル。男性陣がポカンとしてるから。名前だけだ。名前出てきた。お知恵お願いします。服ないもんな。ポリス。何それ、ドンキルってのサングラスのさ。わからん、1点ゲット。座布団1枚もらってもいいじゃん。すいません、ちょっと座布団もらいます。ドンキのさ、ポップとかにギャルみたいな。座布団ちょっと待って、座布団。漢字2文字のさ、ネックレスとかめっちゃ安売っとるやつだ。だからドンキで。ユースお願いします。ガルフィ。マジ？ちょっと、おもろ。でっかいワンちゃんのやつ。世代じゃないんですか。ギャルっていうギャルっていうヤンキーな。最近見たから。いや俺チャリで来たの人がガラフィー界にチャリで行ってた。ああ、そうなんですか。ちょっと待って。わかんない。俺タウン&カントリー。どうやって知る。男性陣のボケのベクトルみんな同じ箱に出してたな。ちょっとでもいっちゃんとボケかぶりそうだとピコってか思ってた。そう、俺もピコか、けど誰かかぶりそうだなと思って、ピコかぶるなと思ってやめたらかぶった。これだって優勢を後に出しとったら優勢ってなっちゃうだったし、出し順だ、出し順だなってことで2人に聞こえます。ありがとうございます。おもろかった。正解はボンズ&ピースです。何個ないんです。ユーみたいなの出てきたね。当時この引地高純くんがすごいもう紙面でうわ一番かっこいいってなって、引地くんと同じ格好をして大学1年生遡って歩いてて、俺一番イケてる今日って思いながら向いてた。結構ガチで。なんかこの下にでもガルフィーとかさ、タウン&カントリー着てない。タウン&カントリー着てない後ろ、ギリ小学生。次行ってみよう。今、携帯の裏に入っているものは何でしょう。で今日、電車一緒に乗りましたよね、皆さん。僕ずっと膝の上こうひっくり返して追いつくの気づきました。え、そっから振っとった。でも。じゃあ、何個か言うか、そしたら平等になるよね。うん、5だね、もう。あ、俺4だと思ってた。3つしかない。俺も3、4だと思ってた。5にもう無理やり合わせた。3つしかわからん。じゃあ、ゆうすいがでこうかな。ゆうすい、自治体にそうだね。1個目。1個目、はい。まあ、まず、ひなちゃんのチェキでしょ。はいはいはい。と、シャンプーのシールでしょ。ちょっと見えますよ。と、簡単に釣れると思うなって書いてある名刺のシールでしょ。かこの間のお店の女の子にもらった、何か分かんなかったから名刺って書いてある。どっかのライブ会社のドリッチ系。ああ、違うわ。5。分かんない、ドリッチ系の5。じゃあ、リーチお願いします。ドリッチ系ドリッチ系ミュウのポケモンのステッカー。ああ、一緒か。うん。ポケステ。さっき見えたのが、黄色のなんかテープ。
なんか細長い銀銀手っていうかな、銀の手ですね。と、アナーキーのステッカー。あー、いやー、アナーキー16のステッカー。あ、はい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 。なんか服のどっかのブランドのなんかステッカーみたいな、ちっちゃいなんかシールみたいな。はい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 。の5かなって思った。じゃあちょっと続きパワーくんお願いします。黄色のさ、帯にメッセージ書いてあるみたいな。そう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 。黄色テープ、ね。多分そのお店の、はいはいはい。ね、やつが最近増えてたなっていうのね。一つと、シャンプーのステッカーと、ひなちゃんのチェキと、お湯のステッカーと、うん、で最後一個わかんなくて、入っててほしいなっていうのが、ドンキーズのプリクラ。一番薄くしらの入ってる、多分入ってる、入ってるな、みんなで撮ったそれか、みんなで撮ったもん、みんなで撮ったじゃん、みんなで撮ったじゃん、まあでも俺入れてない代わりに待ち受けと思ったし、最高みたいなの撮ったじゃん、マジか、あれ、それか、多分入れてるなと思って、じゃあもう位置確定に違うってこと、うちら位置ミスってるな、位置ミスだな、シャンプーのシール、みなちゃんのチェキで、みんなで黄色い長いなんかコメント書いてあるやつ、なんだこれ映画特典、はいはいはい、とで、なんかもう一個シールなんか書いてあるやつみたいな、迷ったのがミュウのステッカー、ひなちゃんのチェキで、もうほぼ書くだと思ったのがシャンプーのステッカー、シャンプー、ね、キキちゃんからもらったはじめましてお祝いのリストバンド詳しい詳しいな、あと一個がチーカーのシーサー、あーのステッカ ー、そう、俺があげたチーカーのシーサーステッカーが先週までは入ってました、1ポイントじゃあです、順番通、じゃあまずもうレイちゃんすごいなって思ったのは、アナーキーのステッカーあっとるんよ、これほらここに貼ってるんだよ、ほら、でこれをレイちゃんの前で貼ったよ、取り引きの時に、ね、そう貼ったのはこれ、でもシャンプー、うん、チーカーシーサー、シャンプー、アナーキーついてる、チーカーシーサーです、アナーキーついてる、まあこれはまあちょっとチーカーシーサー換算で、でこれね、どうしますかね、ミュー入ってないよ、入ってないです、ミュー持ってるイメージあった、わかる、ずっと入ってなかった、桜木チェキね、うん、うん、これ全部思い出みたいな、はい、はい、ありがとうございます、ありがとうございます、はい、次行ってみよう、じゃあ最終問題です、まず最初に一言謝っておきます、お母さんごめんなさいどういうこと、母親に怒られて唯一忘れられない出来事が一つあります、高校の時に帰るのがあまりにも遅くなって玄関先で殴られました、どこを殴られたんでしょうちょっと待って、ちょっと待って複数箇所あるんですよ最低限薄いの、母親はい、お考えください、あくまでも龍が悪いんだもんね、あ、そうです、龍が悪いことしたんですね、お母さんが悪く聞こえちゃうから、あ、そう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 、龍が悪いんだね、そう、俺が悪いです、蹴られたね、いや、まあちょっと暴力取られたってことにしましょう披露していただいた場所な、そうですね、強制された場所っていうんですかね、修正された場所っていうんですか、僕がガチャおい、てめえこの野郎、ボコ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 みたいな感じだったんだけど、ボコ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 チーンみたいな感じを送ってね、帰ったらね、もう日付またぐ手前くらいに行っちゃってね、高校生でそれはなかなかだね、以上、ね、男の子とはいいね、じゃあ餅お願いします、まず5発5発餅5発、はい、腹パン行って、左頬、左足、お母さん、右利きの想定で、で、左頬、腹パン、こっち側を重点的に、あ、また右手で殴ってたから、あ、そうそうそう、あ、左に来る、あ、そうそうそう、5発いっちゃうお願いします、5発はい、どうぞ、あんた、あんたはね、頭部ね、頭部、はい、何、うん、してん、模様。顔両方、溝落ち2回。リシャ何発ですか、私、4発。はい。ほっぺたって、頭、で、お尻、最後、痛いし、怖いわ。やられて、衝撃で、あっていうので止まったのかなと。カンチじゃないですか、本当は、実際長い。けど、痛すぎて衝撃が短かったんかな、なるほど、記憶ないぐらいみたいな飛んでるやん、次トモピ聞いてもいいですか、何発ですか、3発、
はいはいはい。顔、ここら辺。胸部ね、胸部。ここら辺、ここら辺。胸部と疲れ。最後、お尻というか、まあ、腰になるのかな、正面向いてたら、足で蹴るみたいな。ここら辺。脇腹ローキック。脇、いや、脇腹から腰ぐらいね。ぐらい、お尻ぐらいかな。脇から腰なのみたいな。パーンって蹴られる。一瞬の出来事だよね。うん。7発で。めっちゃ重い。左胸から、右脇腹。右脇腹。右脇腹。5発で。ずるい。ずるいぞ。2回転ずるいぞ。両頬、頭、うん、腹に前蹴り、左ももに一発。あ、なのよ、本命は。本命は。本命はなのよ。もしくは、あの頭に一発。そう、なんか北斗神拳の使い手かもしれんから。優勢1ポイントずつで、足やっぱ7。なちゃ、さすがに2発、うん、ほっぺたと、蹴りをくれました。ローキックくれました。左頬と左足が正解。ウリュウの体感的にはジュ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 ってやられたみたいな感じだったから、バカ早かったよ。もうだからポカッとした。いや、優勢優勝じゃない。順当に3ポイントで、ね、順当に3ポイント。あ、そうだ、順当に今3ポイント、うん、じゃあ優勝は、この動画がいいと思ったら、グッドボタン、コメント、高評価、チャンネル登録、みんなよろしくね。またね、バイバーイ。そう、もう適当になってきた。